この先まあ試合が、ありますけれども、この大会ちょっと楽しみだなとか好きだなとか思い入れがあるなとかっていう。いや、思い入れがある大会ってやっぱり自分が過去優勝してきた試合がもちろんあるんですけど、やっぱ賞金王は取ったけどやっぱメジャーは一回も勝ってないんで、やっぱ今後一番近い試合って日本プロ、日光は本当日本オープンで昔出た時に予選は通ったけど、結構やっぱりまだ新人の頃だったからあんまりこう優勝争いできるとかそういう感じはなかったので、まあ、日光久々なんでちょっと日本プロ頑張りたいなと思いますね。もちろん全試合出るからにね、優勝を狙ってるけど、ツアー回っててここ最近でこの選手すごかったなとか、ちょっとやべえなじゃないですけども、そう思える選手とか場面とかってあったりしました？ああ、でもツアー選手権で亀代と回った時にやっぱあの思いっきりの振り、球飛ぶし、やっぱ面白いな、面白い選手だなと思ったけど、まあ佐藤職員で優勝した片岡君、あれは最終日一緒に回ったんだけど、やっぱりいいゴルフしてた。で最後もすごい粘ってたし、うん、今すごいと、まあ陸也も、星野陸也、ダイヤモンドも勝った、あの時最終日一緒に回ったけど、やっぱりいいゴルフしてたんで、ね、やっぱあれぐらいのゴルフしないと最近勝てないのかなと思います。飛距離がね、みんな本当にそれは感じる。体が小さくても大きくても関係なく、若い選手はみんな思い切りがいいから振り抜くし、球が飛ぶ、まあ自分も昔にちょっと 2,3 年前に比べて球がちょっと戻ってきたっていうのもあって、頑張って行き着いていこうとするけど、やっぱりリピアに行ったってやっぱ 2,30 ヤード前におるから、30ヤードね、距離が変わると、まあ、世界が変わるっていう変じゃないけど、まあそれ言ってで、ね、曲がるわけじゃないから、陸也の場合はしっかりまっすぐ飛んでいくんで、まあ強いだろうなと思いますね。コメプロ、自分 の, あの自身のご自身のデータとかって毎試合毎試合見たりとかして？あ、まあ、もちろん見ます。あ、チェックはされるんですね。これこうしたいなとかあるんですか？あ、いや、サウンドセーブ率、やっぱヘアウェイキープ率って悪いんですよ、自分の中の。はい、まあそれが昔からそうなんだけど、やっぱその昔はね、今はメルセデスポイントかもしれないけど、昔はそのユニシスポイントっていうので、まあ、総合的な順位で2位とかね、トップ10結構多かったの、強い時。でもそれが一番でもか、取れな1位取れなかった原因って、やっぱサンドセーブ率とやっぱヘアウキープ率が邪魔してるんだよ、うん、この2つがやっぱ改善されるともう全然違ってくるんだけど、昔からやっぱその強かった時ってやっぱバーディー率、パーオン率、平均パターって、まあ、ディスタンスもそこそこ上位いったし、そこが強いとやっぱり上に来るんだけど、でも1位取れなかったのってやっぱサンドセーブ率なんですね。だからって、なんだろう、こう試合会場行った時にバンカーをすごい練習するとかしないの、はい、しないといけないのかもしれないけど、なんていうか、バンカーを練習してるとバンカーに入りそうな気がするんだ。なるほど、引き寄せられる感じ。だから昔の考えじゃないか、まあ、ちょっとあれかもしれないけど、バンカーなんか言えなきゃいいだろって話になってて、だから昔パーオン率が良かったから、バンカーの練習なんかね、グリーンに乗せればいいんだから、バンカーの練習するよりもショットの練習とかパターの練習した方がいいやっていう考えだったけど、やっぱり最終的に大事なところでバンカー入ってパーとボギーじゃ、流れが全然違ってくるし、やっぱその普通のね、いいライからバンカーしたらやっぱそこそこ寄るのよ、はい、でも試合になったらそんないいライになかなか行かないっていうか、目玉になったり左足下がりに傾斜で戻ってきたりこっちの顎についたり、そのいつも練習でできる状況のバンカーじゃない、やっぱそういうところの練習もしっかりしないといけないし、やっぱ40ヤード50ヤードの距離があるバンカーの練習とか、そういうのもやっぱしっかりしていかないといけないのかなと、うん、最近思うけど、はい、してないです。またそういったところも次、はい、コメチャンネルの方でレッスンでちょっと、うん、レッスンも何も苦手だからちょっとなんかこうやりながらみんなと
できれば。の他の人の、ね、はい、YouTube 見ながら勉強します。ホームプロ、あのホテルでとかの過ごし方ってなんかやっぱ YouTube 見たりとか。いや、YouTube が多いね。最近やっぱテレビ見ないから、はい、ドラマとかマジわかんないし、あの YouTube 見てるか Netflix 見てるか。どんなジャンル見られるんですか。え？ジャンルアニメ。もうほとんどアニメかな。ネットフリックスに至ってもほぼアニメで、まあ YouTube に関しては、ゴルフ、釣り、あとはあれかな、遊戯王とかねのを見てるかな。今1週間ちょっとお休みに入ってますけども、いかがお過ごしでございますか。もう本当久々釣り行きましたね、2回。どうでした、釣果の。最高っすね。最高。あのね、釣果とかじゃないのよ、もう雰囲気、行くことに意義がある。だからもうリフレッシュ、はい、やっぱこうオフとオンをしっかり分けないと。ゴルフってもうずっとゴルフしてるから、なんか、まあ、皆さんもそうだと思うんだけど、仕事でずっと根詰めちゃうと、鬱じゃないけどそればっかり考えてると、なんかこう視野が狭くなるし、なんか考えることがすごく多くなってきて、じゃあそれを一回リセットする。でも試合中ってリセットできないでしょ、はい、じゃあオフのこの1週間だけでもやっぱ自分の好きなことして、それを一回でパッてこうなくして、また次の試合のために頑張ろうっていう気にもなるし、まあ、それがね、その釣りとかじゃなくて、あの買い物であったり、なんかその皆さんの過ごし方と一緒だと思うんですよ。やっぱ仕事頑張ったから買い物、好きな服買おうかとか好きなもの買おうかっていうのと一緒だと思うので、僕の場合はやっぱりオフの過ごし方で、まあ、なるべく時間があるんだったら釣り行きたいなっていうのが、そういう感じです。コメプロ今、先週ですね、今週か、誕生日でして、43歳になられましたけど、43歳での目標とかって何かありますか。目標っていうのはやっぱり優勝することが目標であって、なんかな、その優勝、やっぱり優勝ですね。優勝したいっていうのはあります。まあもちろん仕事は そこなんで、はい、目標はやっぱり優勝して、やっぱみんなになんか、ね、喜んでもらいたいなというのは。ぜひ楽しみにしてます。自分も楽しみにしてます。あの今 YouTube チャンネル、コメチャンネルですね、おがちゃん、尾形と、井上咲ちゃんにお願いしてますけど、コメプロ結構見られてるとは思うけど、それはもちろん自分のチャンネルとか見てますけど、はい、どうでしょうか、任せてみて。まあなんだろうね、こういろんな YouTube のレッスン見るから、まあ、自分のことも分かんないんだけど、ゴルフっていうのはいろんな考えがあるから、その中で尾形であったり咲ちゃんであったり、その YouTube をして見てて、やっぱこう自分が教えるのとは違う感覚で教えるっていうのは、なんか新たな、何だろう、こう面白いなとは思う。でも何だろう、ゴルフって正解がないから、これが正しいっていうわけじゃないんで、そのいろんな番組でいろんな教え方してるじゃないですか、いろんな方が。だからそれをまあ見て、まあ、皆さんがどういうふうに判断するかであって、まあ尾形にしたって咲ちゃんにしたって見てて、まあ本当にアマチュア目線じゃないけど、ちゃんとしてくれてるんじゃないかなと思うので、まあ本当に僕が試合でいない間一生懸命頑張ってくれてるんで、まあありがたいなと思います。ありがとうございます。今度また公演プロツアー行かれますけども、はい、ちょっと時間があったらそのレッスン中にちょっと電話でつないだりとかテレビ電話したりとかっていうのもちょっと個人的にはやりたいなと思ってるんで、また、そうですね、例えば YouTube で、まあ、その僕の場合はその見てる視聴者さんと話すことってめったにないから、はい、まあ、そういうのもしてもいいのかなと思うし、ね、やっぱりこういう機会でなかなか皆さんと接する機会がないから、どうだろう、皆さんの意見、はい、まあ、こうした方がいいんじゃないかっていうのもあると思うので、まあ、ぜひ聞きたいなと思いますけど、そうですね、まあ、あとタバコやめれって言われるんだろうけどねこれね、やめたらね、多分ゴルフにならないんですよ
験があると思うんで、まあ、ゴルフに対してなんで小田プロってあのいつもパンチショットで打つんですかとか、いつも打ってるわけじゃないんですよとは言うんですけど、まあ、なんとなく小田コームイコールパンチショットっていうのがあるんで、まあ、パンチショットしてるつもりはないんだけど自然となってるっていうのもあるんで、まあ、昔からの小さな時からのスイングだと思ってもらえばいいし、まあ、僕の中でね、そのフルショットしようがパンチショットで3クォーターで止めようが飛距離ってそんな変わらないと思ってるんで、疲れないためです。はい、はい、そろそろ終わりにしたいと思いますけども、なんか最後締めというか、そうですね、これからねまた夏の陣じゃないけど、ツアーの方で言えば福島オープンから始まって、日本プロ、まあ本当に暑いところで言えば8月のね福岡の地元の KBC オーガスタであったり、そこからまた秋の陣のね富士山系から始まって最後の試合になってくると思うんですけど、まず一番の目標としては、まだ日本オープンの資格がないので、そこの資格をしっかり取って、僕の中での日本オープンっていう位置づけはツアーのナンバーワンだと思ってるので、まずそれに出れないと意味がないから、日本オープンに出るための資格を取るぐらい稼いで、それから、まあ、それも含めて優勝をして、みんなで喜びたいなと思いますし、ここでねやっぱ尾形にしてもサキちゃんにしてもね、ここに今いる方にしても、やっぱり僕が優勝することによってみんな喜ぶと思うので、まあ、視聴者の方ももちろんそうだと思うんですけど、やっぱ最大やっぱ優勝してみんなで喜びを分かち合いたいなと思って、そこを目指して頑張りたいと思います。はい、じゃあぜひ頑張って応援してますので、はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。今日は貴重な時間ありがとうございました。ありがとうございました。